従来のゼロシリーズからさらなる進化を遂げ、新機能が搭載されたゼロシリーズタッチ 0993V。 3.2 インチ大画面液晶にタッチパネルを搭載。スマートタッチで直感的な操作性を実現。また従来の警報画面に加え、航空実写を採用したロックオン表示を搭載。さらに好みの画像を取り込み、画面の背景を自由にカスタマイズできる新機能まで登場。これまでと同様の公開取締情報の無料提供に加え、さらに高速化された GPS 受信と G ジャイロシステムにより、新しい次元のレーダー探知機として生まれ変わる 0993V。 ゼロシリーズ従来の3つの警報画面。スタンダード、ナビスコープ、スマート。 993V ではこれらの警報画面に加え、実際の上空から眺める航空実写警報画面を追加。さらなる見やすさと面白さが加わり、ドライブが一層楽しくなる。ゼロシリーズならではの豊富な待機画面。気分や雰囲気によって自由にカスタマイズ。0993V ならスマートタッチ機能でいつでも気軽に待機画面を変更。業界初のサービス、取り締まりの種類、時間帯、場所を表示し、その日の最新の取り締まり情報をドライバーに伝える。0993V からさらに高速化された GPS 受信、そしてトンネル内、高架下でも G ジャイロシステム搭載で位置を見失わない。コムテックが提供する全国の取締り検問情報は業界最多の3万5000件。これらの GPS 情報などの最新データはコムテックホームページより無料でダウンロード。ドライバーに安心を与え、より快適な空間を作り出すゼロシリーズ。スマートタッチが新しい、全てにおいて最高を追求したハイスペックモデル 0993V。 既存の機種からさらに高機能化されたゼロシリーズの人気モデル 0663V。 663V の機能をそのまま引き継ぎ、薄型ワイドミラーに内蔵されたハイブリッドモデル 0773M。 これらのゼロシリーズはレーダー探知機としてあなたの最高のパートナーとなる。コムテック。